2030国際シンポジウム南米 CA ナフタからの警告。本日司会を務めさせていただきます遺伝子組み換え食品いらないキャンペーンの西部と申します。最後までよろしくお願いいたします。短い時間ですけれども充実した時間を過ごしていきたいと思います。それでは早速ですけれども TPP に反対する人々の運動より主催者からの挨拶ということで山浦康明よりご挨拶を申し上げます。Citibank, Pfizer Pharmaceuticals,
Hollywood, and the other major corporations who believe they have the right to rule the world. そしてその他にも自分たちこそがこの世界を支配する権利があると信じている大企業の人たちにもかないません。It is not the 21st century of us, the people. 少なくとも私たちにとっての21世紀ではないようです。It is not the 21st century that will deal with the problems of food sovereignty. 食の主権というものに対処してくれる21世紀ではないようです。The problems of climate change. また気候変動の問題に対応する21世紀でもありません。The problems of poverty and job insecurity. 貧困や雇用の不安。All of unstable financial markets. そして今乱高下する金融市場、そういったものに対応してくれる21世紀ではありません。So we must reclaim the right to define the 21st century. ですから私たちが自分たちでこの21世紀は何かということを再定義しなければならないと思います。Someone asked me in Kagoshima the other day, why are they doing this? 鹿児島に行った時になぜこんなことをしているのかと聞かれました。Hillary Clinton, the U.S. Secretary of State, gave an important speech in November 2011 at APEC. ヒラリー・クリントン国務長官が当時2011年の APEC の会議で11月に行われましたが、その時非常に重要な声明を発表しています。She explained the TPP as being part of the strategy for restoring America's leadership in the Asia Pacific. 彼女はこの TPP というものはアジアにおいてアメリカがリーダーシップをもう一度復活させるための戦略であると明言しました。Her speech was called America's Pacific Century. アメリカの太平洋の世紀であるという言い方をされました。She said the strategy had two limbs. この戦略には2つの側面があります。The first limb for restoring America's leadership in this region was military. 一つ目がこの軍事力の存在感をこの地域で発揮するということです。It was shifting the troops from Iraq and Afghanistan and rebuilding the bases throughout the region, including retaining their control of Okinawa.イラクやアフガニスタンから撤退させ、そしてこの地域すべてに米軍の基地を広げていく、あるいは維持していくということです。そこにはもちろん沖縄も含まれております。The second limb was the economic or commercial limb. 2つ目は経済もしくは商業的な目的です。It was to establish a set of rules written by the U.S. for the U.S. corporations.アメリカの企業のためにアメリカが策定した規則を作ること。Through the TPP, TPP を通してそれを実現するということです。And get all of the countries of the region to agree to adopt those rules. この地域のすべての国にこのアメリカ式のルールを採用してほしいということです。Rules that would be enforceable not only by the states that are party to this agreement.このこうした協定の当事者となっている政府に対するルールだけではありません。But also by the corporations and foreign investors whose interests it represents. そして、企業や外国投資家といった人たちも含まれています。And they would be able to enforce those rules not in our domestic courts.この規則といったものを企業や外国投資家が国内の裁判所ではないところで強制することが可能です。But in secretive international tribunals that could rule that our governments could not make the laws and policies in our interests because it breached TPP.非公開で行われる海外の仲裁機関によって政
としてといったものが TPP 批判であるということを訴えられることになります。 And they could punish our governments with awards of hundreds of millions of dollars in damages. 何百万ドルという金額の賠償金を求めることも政府に対してあるんです。 Or block our trade. また貿易そのものを閉鎖させてしまうということも可能です。 They have been negotiating this agreement now for 3 years. この TPP の交渉が始まってから3年経ちました。 The latest round, the 18th round, has just concluded in Peru. 最後の会合は18回目の会合でしたが、ちょうど今月ペルーで終了しました。 They aim to conclude it in October this year. 今年の10月に全てを妥結する予定です。 The agreement is of course secret. この協定は秘密裏に行われています。 We are not allowed to see the text of what they have negotiated until it is concluded and signed when it is too late to change it. While we will be allowed to see the text once the negotiations are concluded, we will not be allowed to see any of the other background papers that show what our governments have done in the negotiations for 4 years after that. Imagine the outrage if the Diet was going to make laws in that anti-democratic way. So why should it be acceptable in an international negotiation that is going to be so much harder to reverse and carries so much more serious consequences? 国際的な交渉の中で決して後戻りできないような交渉が秘密裏に行われるということをなぜ私たちは受け入れなければならないんでしょうか。 Now, one of the reasons why they will not meet the October deadline is that Japan is now going to join the negotiations. しかしこの10月来月の目標というのは果たされない可能性があります。それは日本が加盟するということを表明したからです。 Japan will formally be allowed to sit at the table with the other governments on the 24th of July. 日本が公式に参加できるのは7月24日です。 Those other governments are Canada, the US, Peru, Chile, Mexico, Australia, New Zealand, Singapore, Brunei, Malaysia, and Vietnam. 他にはカナダ、アメリカ、ペルー、メキシコ、オーストラリア、ニュージーランド、シンガポール、ブルネイ、マレーシア、ベトナム、チリ、こういった国々が参加をしています。 Japan is coming very late to these negotiations. 日本は大変遅い時期に。 Prime Minister Abe said Japan must move now so it can show leadership in the negotiations. 安倍首相は今動けばリーダーシップを発揮できると話したといいます。 In truth, Japan's entry into the negotiations is on the terms of surrender. Before Japan was allowed to join the negotiations, it had to agree to a number of things. Just like Canada and Mexico
which joined at the end of last year, they had to agree that once they had entered the talks, they would not try to change anything the existing parties had already agreed. カナダやメキシコが昨年、交渉に参加をいたしましたが、その時にも一旦交渉に参加をしたら、それまでに合意された内容については一切変更することができないということになっています。So Japan has had to agree to accept everything the other 11 countries have already agreed to in the text. ですから日本はこれまで11カ国が協議してきて合意した内容についてはすべて受け入れなければなりません。Not reopen anything. どの交渉も再交渉することはできません。Now that is problem enough, but Japan cannot see what it is agreeing to accept until it sits at the table on 24th July. これだけがでも大きな問題ですけれども、実際にテーブルに交渉に座るまで、その条文の内容すら見ることができません。That is extraordinary. これは本当に驚くべき内容だと思います。And we have just heard that the negotiators of all the other countries will be meeting in special meetings before the 24th of July to agree to as much as they can before Japan joins. そしてこの日本が入ってくる前までに特別会合を開いて、できるだけ多くのことを合意してしまおうと他の国が動いているということを聞きました。It gets worse. 状況は悪化するばかりだと思います。Each of the existing countries had to agree to Japan join. 全ての現在交渉に参加している国は日本の参加に合意しなければなりません。Now the US knew that Prime Minister Abe wanted to join. もちろんアメリカは安倍首相が入りたいと思っているということはよく。So they said, how much do you want to join? どのぐらい本当に入りたいのかということをアメリカは聞いています。They said, before we will agree, you must make some changes to your existing laws. この TPP の交渉に入ってくる前に、何らかの自分たちのといったものを変更しなければならないことがあるということをアメリカが言ってきました。So we know that the rules on BSC beef 例えば BSC 対策としての牛肉の輸入に関して have already changed. これはもうすでに変更がなされました。The government also agreed that it would allow in more US automobiles under the fast track system. 簡易的な方法取り扱いによってアメリカからの自動車輸入を増やすということも政府は合意しました。And Japan Post Insurance would not agree to sell, would not be allowed to sell any new products for cancer insurance or other medical products until private companies could compete on the same terms. また他の民間企業が同じ条件で戦えるような条件になるまで、官公は新しいがん保険や医療保険新規の商品を販売してはならないということにも政府は合意しました。Then the US said, okay, we want you to make those commitments now, but we also want you to promise in the way no other TPP country has had to do, to have a separate lot of talks with the US in addition to TPP. そうしますと今度はアメリカは、わかりました。こういった約束をしたんですけれども、他の TPP の国々はしていない別の交渉に合意する必要があるということを今度は言ってきました。Now, TPP negotiations will already cover many, many issues. TPP ではもうすでに大変多くの分野が対象となっています。There are about
29 chapters to this agreement. They will cover medicines, the internet, government procurement, banking, food safety, almost anything you can think of. 医薬品やインターネット、政府調達、金融、食の安全など考えられるほとんど全ての分野が含まれていると言えます。They also have some special chapters that say not what foods you are allowed, but how you should make your decisions about policy and law. In particular, the decisions about your choice of environment or health or employment law should be the one that has the least serious impact on the commercial and foreign investors. 特に環境や健康、あるいは雇用といった問題が外国投資家にとって何らかの影響にならないようにということが定められています。And there must be scientific evidence to support your decisions. またこういった決定をするときには科学的証拠を出しなさいということが定められています。 Of course, when you deal with GE foods, they say there is no such evidence. 特に例えば遺伝子組み換えに関してはそんな証拠はないだろうということを言っています。In a chapter called transparency, they require governments to give corporations special rights to participate in the policy and lawmaking process that is not available to ordinary citizens. 透明性と言われる章があります。ここでは 国内の他の国民にすらま許されていない政策や、あるいはいろいろな規制事項に関してのアドバイスをする委員会や審議会などに対する参加を企業が特権として与えられるということも定められています。 This is what they mean when they say that the TPP will impose disciplines on governments behind the border in a way that no previous agreement has done. ですから、TPPというものは国境の向こう側、つまり国内の政策に関しても、調整をしていくものであると言われるのです。 But in addition, the Japanese government has agreed to separate talks with the US on a whole range of very sensitive issues. And the US has said there will be no TPP until Japan has agreed to what they want and implemented those changes. That will make it impossible for the conditions LDP has set down to be met. And if Japan agrees to those terms, the TPP will be a treaty of economic surrender and the surrender of sovereignty. So I welcome you to the international campaign to stop this agreement and to defend our 21st century. 私たちの21世紀を守るためにこの国際的なキャンペーンに皆さんがいらっしゃったこと、加わったことを歓迎したいと思います。 本日の資料ですけれども、プログラムとジェイ・ヘルシさんの資料、
アピール軍と会員募集ですね TPP に反対する人々の運動の会員募集、これが使用されます。ない方、不足している方は、ご決断系の方までお願いいたします。また、今日登壇してくださった方のプロフィールは、プログラムの中に詳しく書いてありますので、ご覧ください。後戻りできない TPP 交渉に、全てが秘密裏に行われている、 交渉に入ろうとしている政権、正式に入ったとしても7月24日から交渉力を発揮すると言ってますけれども、何を発揮するのかということになります。そうしましたら、次にナフタによるメキシコの社会、特に労働者の影響についてマリカルメンさんから報告いただきます。よろしくお願いいたします。 Muchas gracias a todos por tomarse la molestia de estar aquí escuchando nuestras experiencias. Bueno, la razón principal, además de hablar de la inclusión de México en el TPP, al cual nosotros llamamos NAFTA Recharge. Porque creemos que viene a acrecentar todavía más todo lo que nos ha dejado el NAFTA a los mexicanos. Bueno, el año pasado México fue aceptado como miembro del TPP y es por eso que no es una coincidencia que actualmente se encuentre aprobando una serie de reformas a todas las leyes de México. メキシコがTPPの参加が決まったのは去年のことなんですけれども、今現在それに合わせるようにですね、国内の法改正が進んでおります。あらゆる分野においての改革が行われている最中です。En menos de 4 o 5 meses se han aprobado diferentes reformas. Se aprobó la reforma laboral, la reforma educativa, la reforma en seguridad social, reforma en telecomunicaciones, reforma financiera y reforma energética, es decir, la reforma de todo lo que tiene que ver con los recursos energéticos y el petróleo de México. そして、メキシコの主要な輸出物でもある石油に関するエネルギーの分野でも労働改革が行われておりまして、それがなんと4、5ヶ月の短期の間に全て改革がされている状況です。 Como parte de un sindicato que lucha por defender los derechos de los trabajadores, nos preocupa muchísimo la manera en que se han dado estas reformas, porque en ninguna de ellas se preocupan por ver qué es lo que pasa con los trabajadores y qué es lo que pasa con sus derechos laborales. Nosotros nos preguntamos por qué México acepta entrar al TPP sin saber mucho de lo que nos está exigiendo. どうしてこういった内容をよく知らないままに改革を行いながらTPPに参加することを決めたのかということ。Especialmente porque tenemos
tratados comerciales con más de 53 países. ¿Para qué necesitamos uno más? 現在メキシコは TPP 以外にも53の貿易協定を結んでおります。それに加えてなぜ TPP というものを新たに受け入れなければならないんでしょうか。Y especialmente después de ver las consecuencias que el NAFTA ha traído para muchísimos sectores que se han visto disminuidos como agricultura, la manufactura, la industria textil, telecomunicaciones, las exportaciones, la fabricación de productos, que en todos estos rubros se han visto muy afectados desde la firma del Tratado de Libre Comercio con América del Norte. NAFTA に合意して以来、すべての分野、多岐にわたる分野で悪影響を受けているにもかかわらず、それでもなお、ならまた新たに、さらに強烈な自由貿易協定が欲しいというのは、どういうことなのでしょうか。Uno de los efectos del NAFTA ha sido la disminución del ingreso de los trabajadores mexicanos. まず一つには所得が極端に減ってしまった、労働者の所得が減ってしまったということが挙げられます。Como muestra de ellos, antes del NAFTA, NAFTA の以前には、un trabajador trabajando cuatro horas diarias podría comprar o podría abastecer a su familia de la canasta básica. NAFTA が入ったのは、NAFTA に入ったのは94年ですが、それ以前の話なんですけれども、一人の労働者が4時間働くことによって、その家族を食べさせていけることができました。La canasta básica es los productos básicos que debe de tener cada persona para alimentarse sanamente. 基礎的な食料のパッケージというものがありまして、それは最低限人間が健康を害さずに生きていけるための食料という一つのバスケットがありますが、para el año 2000, o sea, después de el NAFTA, ya no nada más un solo trabajador en la familia tenía que cumplir con esas horas de trabajo. Para poder abastecer de la canasta básica tenía que trabajar un miembro de la familia dos turnos para tener dos salarios mínimos o trabajar dos miembros de la familia. その基礎的な食料というものを最低限買うためには、以前は1人でよかったのが、NAFTA が合意されて以来、2000年には、それが2回にわたって1人の労働者が4時間と4時間、約8時間働かないと、それを買うことができなくなりました。もしくは、同じ家族の2人、1人ではなく2人が働かなければ、同じ食料を買うことができないという状況になりました。Actualmente, en el 2012,era necesario que trabajaran tres miembros de la familia ganando un salario mínimo para poder comprar la misma canasta básica que costaba 184 pesos mexicanos, el equivalente a 15 dólares, y cada salario mínimo es de menos de 63 pesos, es decir, 5 dólares.こういった状況がさらに悪化しまして、去年の2012年にはその働かなければいけない人数が2人から3人に増えてしまいました。で、基礎的な食料というのは現在のレートでいきますと約15ドル同じものなんですけれども、15ドル、それを買うためには今の、メキシコの現状ですと最低賃金は5ドルということになっていますので、3人が働かなければ Es por eso que el fenómeno conocido como migración y la economía informal o economía subterránea han aumentado considerablemente.
a partir de esta situación económica. そういったことが影響しまして、今、メキシコでも特に問題化されている中、進んできました。移住移民の問題があります。これは国外にも限らず、国内での同じ州から、そこの州へ行くというような移住も増えています。Nuestro gobierno con tal de atraer inversionistas, lo que han hecho es fomentar un empleo muy barato, donde la fuerza del trabajo sea malbaratada, no sea apreciada en su valor. Es por eso que ha mantenido una política de bajos salarios, apoyo a los empresarios, protege los derechos laborales, no tiene prestaciones sociales y las condiciones de seguridad de los trabajos de empleo son mínimas o nulas. Un ejemplo de esta falta de seguridad en el trabajo lo acabamos de vivir recientemente hace unos dos o tres meses. Es el caso de un problema que derivó en la muerte de un trabajador en la empresa japonesa Honda que se encuentra en México. La actitud despótica y despreocupada de los dirigentes de esta empresa hizo que el trabajador Armando Arana, a pesar de pedir un mínimo de seguridad para realizar su trabajo, no se lo diera. Armando Arana 従業員がいたんですけれど、あまりにも安全基準を無視した職場のやり方によって事故を招きました。 Lo mandaron pintar una rampa y él pedía que se pusieran señalamientos que indicaran que él estaba ahí, pero el directivo no le hizo caso, incluso lo amenazó de despedirlo de su trabajo si no hacía lo que se le ordenaba. そのアルマンドさんなんですが、バイク、ホンダですので、バイクの塗装を作業として言い渡された時に、自分が作業する場所に目印をつけてくれということを会社に訴えましたが、マネージャーはそれを拒否し、そういった口答えをするものはクビだという脅しまで受けました。 Esto hizo que el conductor de un contenedor, al no haber ningún señalamiento de que él estaba ahí, lo prensara con el contenedor y perdiera la vida. Este tipo de sucesos pasan constantemente, sobre todo en el área de minería, donde mueren muchísimos mineros por no tener las mínimas medidas de seguridad necesarias. Otro de los graves efectos del NAFTA ha sido la pérdida de la soberanía alimentaria en México.
もう一つのナフタの負の影響が食の試験という問題があります。A partir del NAFTA, México se convirtió en un país importador de sus alimentos. NAFTA に合意して以来、メキシコはそれまで輸出を誇っていたのですが、一気に輸入国に変化してしまいました。México de tener una balanza comercial a su favor de 581 millones de exportación pasó con el NAFTA a tener un déficit de 2.148 millones. 具体的な数字で申しますと、NAFTA の合意以前は多く8100万ドルの、食料を輸出していたんですけれども、して以来それが変わって21億4000万ドルを超す赤字輸出赤字を出すようになってしまいました。すみません、輸入赤字です。Los únicos beneficiados del NAFTA han sido los grandes empresarios, los grandes productores de cerveza y de tequila, que ahora ya ni de cerveza porque ya vendieron la última compañía cervecera mexicana.一部の大企業には確かに利益があったのですが、それにはビール会社とテキーラ会社というものがありました。しかしこのビール会社ももう買収されてしまったので、これからそうはならないでしょう。Se han beneficiado también los exportadores de hortalizas y de frutas tropicales, la industria refresquera y otras industrias importadoras de carnes y de granos.他の例ですと、野菜や熱帯トロピカルフルーツを輸出する産業や一部の専用飲料水を輸出する業界は一部利益があったのですが、もう一つ、大きな利益を得た会社には輸出ではなくて今度は輸入するマセカとリンサという2つの大企業があるんですけれど、これは輸入することによって利益を得ています。Maseca y Minsa en particular, estas dos empresas fabrican harina para preparar tortillas, harina de maíz para preparar tortillas. このMaseca と Minsa は輸入することで儲けを得ていると言ったんですけど、この2つの会社はトウモロコシの粉を輸入している会社です。Estas dos empresas fueron altamente beneficiadas en 1994, cuando Carlos Salinas de Gortari, nuestro presidente, decidió quitar los aranceles de las importaciones del maíz. De, これは94年に当時の大統領であったカルロス・サリナス大統領が輸入関税を完全に撤廃したことによってアメリカよりトウモロコシの輸入が大幅に増えたことによります。Los grandes perjudicados de esta decisión fueron más de 18 millones de campesinos que vieron caer el precio de su producto en un 45%. トウモロコシさんを作っているはずのメキシコがトウモロコシを輸入することによって、1800人ほど農家が職を失い、価格がトウモロコシの国内で生産されているトウモロコシの価格が 45% も下がってしまいました。También se ha reducido notablemente el área de cultivos, no nada más de maíz, sino de frijol, soya, trigo y de muchos otros cultivos que eran muy importantes para el campo mexicano, lo que trae como consecuencia un aumento en la migración de estos campesinos hacia Estados Unidos. トウモロコシだけに限らず、その他にも大豆やその他のたくさん豆類が主食としてメキシコではあるんですが、そういった豆類、穀物、小麦に関しても同じことが言えます。それにより重要なのは、こういったことから農家の人々が職を失うことによって、職業を変えることを余儀なくされ、北米北の方に移住するという現象が加速されたということです。 Tan solo lo que gastaba Estados Unidos para proteger su frontera en 1993 que eran 9,
casi un millón de millones de dólares, 967 millones de dólares. そのメキシコからアメリカに移る時の国境地帯の話なんですけれども、国境をコントロールするための経費というものがございまして、これがナフタ合意以前には93年には約10億万ドルが経費として挙げられていました。それが Antes del año 2000 ya había triplicado la cantidad que gastaba y además había duplicado el número de agentes fronterizos que tenía para proteger la frontera con México. El caso de la migración no es un problema aislado que únicamente afecte a los mexicanos. En Estados Unidos también ha tenido repercusiones, ya que se abarata la mano de obra y los salarios se hacen más bajos y hay menos ofertas de trabajo para los trabajadores estadounidenses también. Durante el NAFTA también México ha tenido que pagar casi 200 millones de dólares provenientes de los impuestos que pagamos todo el pueblo a varias compañías que han demandado a nuestro país. Okay, Mexico has been paid almost $200 million to some companies who sue our country. The ISD. すみませんでした。今ナフタに合意して以来、国企業が国を訴えるISD条項というものを適用されていますので、その結果メキシコの政府が入ってきた企業に訴えられることによって20億ドル以上の損害賠償を支払わされる結果も招いています。Y la razón de que México fue demandado fue por exigir a una compañía que limpiara sus desechos tóxicos de la ciudad de San Luis Potosí. San Luis Potosí 州というのがメキシコにあるんですけれども、そこで 汚染された産業廃棄物を 企業に対して除去するように申し付けたところ。 Y el otro caso fue por exigir a una compañía refresquera que utilizara azúcar de caña en lugar de jarabe de maíz en los refrescos. Como ustedes se pueden dar cuenta, NAFTA ha destruido la economía, la sociedad y los recursos naturales del medio rural mexicano. Y les voy a dar una serie de lineamientos por las que estoy afirmando esto. このように、ナフタはメキシコの経済、社会、そして自然資源までも悪化させ、今から私は具体的な例をいくつか申し上げたいと思います。Se ha estancado el sector agropecuario. メキシコの農業、そして漁業の経済が停滞しているという事態が一つ。Hay pérdida de la soberanía alimentaria nacional.
先ほど申しましたように特にトウモロコシ大打撃を受けたようにメキシコの食の資源が脅かされて失われているということ hay una crisis de la producción nacional de maíz, de oleaginosas y de granos básicos. 具体的にはトウモロコシや穀物といった私たちの主食に当たるものの生産高が落ちているということ por cada dólar que México exporta de estos productos 1ドル輸出することに tiene que comprar o importar 4.5 dólares. Ha habido una caída del crédito y del seguro agropecuario, es decir, que no les prestan, no hay recursos para prestarles dinero a los pequeños productores, pero sí para prestarle a los grandes agropecuarios. 小規模農業または漁業の人たちが銀行からお金を借りられる状況にないということです。銀行は大企業にしかお金を貸しておりません。 A la sociedad le ha traído obesidad y sobrepeso. y肥満の問題というものも、なぜかに合意して以来、増加した問題の一つであります。 un empobrecimiento exagerado a las familias rurales o del campo. そして農村部における極端な農民の貧困化、これも進みました。 aumento en la migración. そして先ほど申しましたように、移住の問題、国外内問わずですが、移住も大きくなっております。 narcotráfico y violencia. そして麻薬犯罪組織の 暴政や暴力の増加も起きています。 desgarramiento del tejido social. 社会の崩壊が起きている。これは移住することによって一家の例えば父親が北米に単身赴任に行ってしまう、また他の州に行ってしまうことによって女性だけのコミュニティというものが作られたりする現実もあります。 concentración de la riqueza en unas cuantas familias.すごくごく少数の人々が極端に豊かになっている貧困の拡大。 perdón, también un deterioro ambiental. そして環境問題、環境破壊が進んでいるということ。 y malos empleos, sin seguridad social, sin vacaciones pagadas, sin bono de Navidad, salarios insuficientes y sin derecho a sindicatos. そして最後に労働条件が劣悪化しているということ。具体的には有給休暇が取れない、クリスマスのボーナスももらえない、そもそも給料は低く抑えられて労働組合に入る権利さえも奪われております。 Creo que es importante Japón que volteen a ver nuestra experiencia y que vean que con el NAFTA se nos ofrecieron mejores empleos, mejor oportunidad de vida para los mexicanos y ha derivado en todo lo contrario. Esperemos que no sea su caso y que puedan salir adelante mucho mejor que nosotros. Muchas gracias. 日本にはこのメキシコのNAFTAで得た苦い経験というものをしっかりと学んでいただき、 雇用が増え、この機会が増え、所得が上がり、豊かな社会を築けるといって約束のもとに大いに達したNAFTAですが、それとは全く反対のことが起きているという現実を前に、日本がどうすべきかを考えていただきたいと思います。ありがとうございました。皆さん、ありがとうございました。NAFTA20年の現実をしっかり考えてください、おっしゃっていました。 食料主権が奪われる、車で輸出国だったアフリカ輸入国になり、地域で人々の暮らしが壊されている現実、それがNAFTA20年の現実です。では次に韓米 FTA 注文して1年余りになりますけれども、そこで法律制度にどう影響していくのかをキム・ジョンさんから
報告いただきます。よろしくお願いいたします。지금까지는정부정책에대한법적분쟁이발생하면행정소송을통하여국내법원이법과공공의이익을조화시켜서정의롭게분쟁을해결하여왔습니다これまで韓国でもまた一般的にもですね政府の政策に対する法的紛争というものが起きればこれは行政訴訟を通じて国内の裁判所がその法律と公共の利益を組み合わせてこの紛争を解決に当たってきたわけです。그런데 ISD 는이러한공공적성격의분쟁을국내법원이아닌외국인들로이루어진외국에서중재판정부가해결한다는것입니다韓米 FTA の中に入っている ISD 条項というのがありますこれは結局業師が国を相手取って紛争を解決するというこういった制度なわけですけれどもこのようなことは国内の裁判所ではなくて外国人が外国人によって作られたそういった裁判所が問題を解決するというようなそういう仕組みになっています。과연분쟁해결과정에서지역의특수성과공공성의가치가제대로보호될수있을지걱정스럽습니다このような ISD 条項の中で紛争の解決の過程でその地域の特殊性だとかそれからその国が持っている公共性が本当に他国の人たちによって決められるか私はとても心配です한국정부는 ISD 발생가능성이 43% 다라고설명해왔습니다今まで韓国政府は ISD の発生の可能性は韓米 FTA が提示されてもですねこのような可能性は 0% だというふうに言ってきました그런데작년에한미 FTA 시행이후실제로 ISD 사건이한국에발생했습니다しかし去年韓米 FTA が施行されて初めてこの ISD の事件がすでに発生しています실제한미 FTA 에서가장걱정했던부분이바로시작된것입니다ですから韓米 FTA で私たちが大変懸念していたことこれがもうすでに韓国では始まっているということなんです현재중재판정부구성이완료되었고그중재인들은미국사람한명영국사람한명그리고프랑스사람한명으로구성되어있습니다今この紛争を解決すべく裁判部というのが構成されましたこの構成員は誰かアメリカ人1人イギリス人が1人フランス人が1人なんです이제뉴욕에있는익시드에서중재재판이될것입니다そしてこのニューヨークである国際投資紛争解決センターというようなところでですね日本でいう ICS ですかここの解決センターでこの問題を解決するというふうに言っています韓国の裁判所では全くありません ISD 발생가능성이 0% 라고주장했던한국정부는이중재이 ICS이 ISD 에서한국이 120% 이긴다고또얘기를하고있습니다韓国政府は韓米 FTA が締結されてもこのような ISD の事件は全く起こらない 0% だというふうに主張していたわけですそしてまた今この国際仲裁裁判所もですね勝つ可能性は 120% だというふうに言っています한국이지게되면논사의거액을배상해줘야하는데그돈은한국평범한국민들이나눠서내야한다この会社はですね、ロースターというアメリカの投資ファンドの会社なんですね。それによって事件が発生しているわけなんですけど、もしも韓国政府がここで負ければ、このロースターのファンドにですね、韓国政府は巨額のお金をですね、賠償金を支払わなければなりません。수많은논의끝에한국국회에서적어도 ISD 조항은한미 FTA 에서삭제하거나아니면은수정하는제협상을하라고결의를하였습니다
es con una ocurra ISD に対する論議が韓国でも高まってきました。そして韓国の国会でも少なくともこの韓米 FTA で結ばれた ISD の条項は修正するか削除するか、こういった再交渉をしなければならないのではないかという論議が持ち上がりまして、こういった決議が行われました。현재한국정부는미국과 ISD 조합제협상을추진할예정이다라고입장을밝혔지만립서비스에그치고있다고보입니다。韓国政府はこのような今回決議が上がったので、アメリカと再交渉を行う予定であるというふうに言ってはいるんですけども、これもリップサービスに過ぎないというふうに思います。다시한번예를들면기업이노동자를부당하게정리해고를한다면어떻게되겠습니까？例えば皆さん、企業が労働者をですね、不当解雇したらどのようになるんでしょうか？既存の구조는일본법원에서일본판사가일본노동법에의거하여부당해고인지판단을하게되어있습니다。これまでであれば、皆さんの日本であれば、日本の裁判所で日本の裁判官が日本の労働法によってこれが不当解雇なのかそうでないのかってことを判断するわけですよね。앞으로는ISD로 외국에서 외국인으로 구성된 중재판정부가 일본 판사의 판결이 TPP 투자자 보호 규정에 위반이 아닌지 판정하게 될 가능성이 생기게 됩니다. 今後これを当てはめるとどういうことになるかというと、この日本の判事が下したこの判断が ISD によって判断される、すなわち外国で、日本ではない外国で外国人で構成された仲裁裁判員部が TPP に依拠して基づいて、この日本の裁判官が下したこの判断というものが実際に合っているのかないのかということを判断する。더무서운것은이러한가능성의공포로인해일본판사가법과양심에따른판결을하지못하게되는것입니다。このようなところから一番怖いのは何か。日本の裁判所で裁判官が少なくとも行ってきた自分の良心と日本の労働法に基づいて下してきた判断というもの、こういったことが全てこれからはできなくなってしまうということになります。마찬가지로국민의대표성을지닌의원들이의회에모여서정책의방향을결정하고그결과로법을만들었던과거와는다르게また議会も全く同じです。これまで議会で選挙民によって選ばれた議員たちが議会でいろいろな法律や制度を作ってきました。앞으로는일본정부가 TPP 를근거로차별적인조치를할수없다며법제정의한계를제시하고그안에서만법을만들수있다고의회의권한을축소할수있습니다。今後はもしも TPP が締結し、そしてそれが日本が入っていくとすれば、この国会で決められたいろんな法律が TPP の基準にして、これが TPP に当たらないかどうかということをですね、今度は結局判断する。結局法律や制度の限界というのを見せてしまいます。이렇게 TPP が 체결되면 정책 결정 및 법 제정 구조가과거와는전혀달라지게되는것입니다。このように TPP が締結され、そうしてしまえば法律の体系だとか法制度そのものの根幹が揺らぐということを私は皆さんに強調したいというふうに思います。이는주권및민주주의에대한도전이라고하지않을수없습니다。これはその国の主権、そして民主主義に対する真っ向からの挑戦であるというふうに言わざるを得ません。일본은 TPP 에 가입하여 주권과 민주주의를 포기하겠다는 것인지 묻지 않을 수가 없습니다。私は皆さんに問いたいと思います。日本は TPP に一緒に入ってですね、主権とそして民主主義を投げ出すつもりなのでしょうか？한미 FTA 체결당시국회에서비준동의를할때 FTA 에반대하는한국회의원이국회의사당내에서최루탄을터뜨린사건이있었습니다。皆さんはご存知でしょうか。韓米 FTA が国会でですね、批准されるとき、韓国の国会ではある国会議員が国会議事堂の中で催涙弾を投げつけたというそういった事件がありました。
나중에 그 의도를 듣게 되었는데요. 국민들이 앞으로 한미 FTA로 흘리게 될 눈물을 국회의원들도 흘려봐야 한다. 이런 취지였다고 합니다. それでなんでそんなことをしたのかというふうに聞いたことがありました。その議員が言うにはですね、今後韓米FTAが締結されそして批准されていけば国民が多くの涙を流さなければならない。それならばその前に国会議員が参議院だって涙を流すべきだということで参議院だダメだということらしいました。日本은 이런 변화에 대해서 준비가 되어 있습니까? どうですか?日本はこのような変化に準備ができているでしょうか? 이상입니다. 이상です。 今の日本政府では食品標準法という法律が今国会にかけられていますけれども、その議論の中でも遺伝子組み換え用紙、ところは TPP の交渉の中に、左には語ってないということで、守るべきは守る、総理が言ってるというふうな答えを返していますけれども、 本当に 水面下が起こっていることを 実際に移住した後にどういうことが起きているか っていうのをとても参考になりました。ありがとうございました。次に農業や地域社会に与える影響ということで、コンヨングさんよろしくお願いいたします。コンヨングです。この時にね、あ、僕が先に研究してシンポジウムっていうのをやるのっていうのを初めて聞いたんです。 私は シンポジウムをこういう夜にやるのを初めて経験しています。 그리고 한국에서 이런 모임을 하면은 젊은 사람들이 많이 오고 나이 연세가 든 사람들은 젊은 사람들 막 비판을 막 합니다. 韓国ではこういう集まりをしますと主に若い人がたくさん集まります。そして年寄りはそういう若い人たちを批判するだけです。 오늘은 일본에서 연세가 드신 분들이 많아서 참 많은 걸 배우고 갑니다. ところが日本に来てみましたら、お年を召した方がたくさんいらっしゃってるので、たくさんのことを学んで帰ってきました。 제가 말씀드리려고 하는 것은 한국이 한미 FTA를 통해서 이 했는데 저희들이 그때는 미처 생각하지 못했던 것을 말씀드리려고 합니다. 私が今日皆さんに申し上げたいのは、韓国で米韓 FTAを締結した時にその反対運動をしながら、私たち自身が当時は気がつかなかったことについて皆さんにご紹介したいと思います。 그런데 미국 사람들이 평가하기를 이 한미 FTA는 가장 모범적인 이 외교 협상이었다라고 평가한다. 가장 모범적인 무역 협상, 무역 협정. 라고 평가를 하고 있습니다. 아메리카의 평가를 보면, 이 FTA というのは彼らからすると最も模範的な貿易協定だったということになりそうです。 그런데 그것은 왜 그러냐면 그런데 그래서 FTA 한미 FTA는 뭐였느냐면은 한국의 아메리칸 스탠다드를 말하자면 확립시키려고 한 것이죠. 그러니까 한국을 아메리카나이즈 하려고 한 것이었습니다. 한미 FTA とは何かというと 한국이 아메리칸 스탠다드를 확립させようとしたもの, 즉 한국을 아메리카나이즈 させようとしたものです. FTA보다 좀 더 복잡하고 더 완벽한 것이 TPP입니다. FTAよりももう少し複雑で広範囲にわたるのがこの TPP です。 그래서 TPP는 한미 FTA 플러스 알파라고 할 수 있습니다. 그래서 TPP와 한미 FTA 플러스 알파다 ということが できると思います。 이 알파라는 것은 일종의 외교 전략입니다. この알파というのは何かというと外交戦略です。 따라서 TPP는 외교 전략을 경제적으로 표현한 것입니다. 따라서 TPP와 외교 전략을 경제적으로 표현한 것입니다. 따라서 굉장히 광범하고 까다롭습니다.
従って非常に広範囲にわたりまた面倒くさいのです。그래서이해하기도상당히간단한것은아닙니다。ですから理解するのも優しくはありません。그외교전략의핵심은미국이중국을봉쇄하려고한것입니다。その外交戦略の中心はアメリカが中国を封鎖しようということです。여기에필요한나라들을쫙동원한것이죠。ここに必要な国を全動員したというものです。네、그래서이이미국이자기네들을경제침체에서벗어나려고하는겁니다。その結果アメリカは自らの経済的な賃貸から抜け出そうというものです。제가언론을통해서본바에의하면아베노믹스도그런것같습니다아베노믹스의첫세가지는소위양적완화라는것이고재정확대를하는정책이고산업정책을구조조정하라는것이죠私がメディアを通して見たところではアベノミクスもそのようなものです量的な緩和、財政拡大、産業構造における、人や構造調整ということを言っていますからアベノミクスもやはりそういうことだと私は認識しています그래서산업정책을구조조정하려면은구조조정을해서대사업들을더욱강화하고그강화를통해서중국을견제하라고하는것이죠무엇을강화한다고하셨어요대사업産業政策を、まあ、構造調整するということですからそれはすなわち大資本を強化するということです따라서이렇게하려면미국의허락없이는어렵습니다そのためにはアメリカの許可が必要です그래서아베노믹스의예를들면양적완화라는것이엔지오정책환경정책으로나타나는것이죠ですからアベノミクスの量的緩和というのが円安つまりこのレートの政策に現れるわけです円上が되면수출하는사람들은재벌이라든지수출하는사람덕을봅니다円安になれば財閥たちは得を見ます수입物価は得をします근데수입물가는올라가죠物価は上がります수입물가가올라가는거죠輸入물가が上がります그런데월급받는사람들의명목소득이올라가지않으면은아しかし月給取りの名目所得が上がらなければ소비자들은손해를보게됩니다消費者は損をします그래서수출산업은득보지만은농업이나축산업같은수입과관련된산업들은손해를보게되어있습니다타격이큽니다ですから輸出企業は得をしますけれども農業ですとか畜産業のような輸入産業は損をするわけです여기이런것이가지고있는이게 TPP 입니다こういったことがまさに TPP 그래서외교전략을경제적으로표현하고있습니다ですから外交戦略を経済的に表現しているということです두번째는한국이놓쳤던것이뭐냐면은이미국의전략중에하나입니다미국전략그걸놓쳤습니다그중에하나가이소련이망하고나서미국이혼자강국이됐죠次に韓国が見逃したことは何かというとアメリカの戦略の一つですそれは具体的には旧ソビエトが滅びて、まあ、アメリカが独り立ちをするような世の中になりました그래서미국은방위비를많이줄였습니다そこでアメリカは防衛費を減らしました。그방위비를다른곳으로사용하는것이죠그것이防衛費を他のところに使うわけです그것이바이오산업같은데로전환합니다それがバイオ産業などに転用されるようになりましたいい바이오산업이라는것이이제뭐지혜보라든지의료보건뭐건강과관련된산업들과밀접한게제약관계이런쪽으로연결이되어있죠このバイオ産業というのはすなわち、まあ、遺伝子組み換え農作物ですとか医療保険の方ですとか製薬会社の方ですとかこの日本あの人の健康に関わる部分と関連していきますこれいろんなことを言ったら GMO 関連ですが GMO は生物多様性に豊かなわけですこの GMO
遺伝子組み換え農作物というのは生物多様性の問題とも絡んできます。그런데미국은생물대항상협약에가입돼있지않습니까？アメリカは生物多様性協約に参加していません。그래서 GMO 를추천하는거죠。ですからこの GMO に対し、あの生物がじゃない、いやごめんなさい、遺伝子組み換え農作物を輸出するわけです。그러면은식량으로먹을때도문제지만은그것이환경생태계에전파가되면은이농촌지역의경관자체가무너집니다ですから食料そのものも問題ですけれども、これが環境生態系にも影響を与え、まあ、農村にも非常に大きな影響を与えるということです。農村에살고있는주민들의당사자주권이지게됩니다農村に暮らす主人たち、その当事者たちの主権の侵害です。그래서미국은이생물다양성협약이라든지아까얘기한바이오산업과같은데그런협상에굉장히중점을둡니다ですからアメリカは先ほど来言っている生物多様性協約ですとかバイオ産業の部分というところに非常に重点を置いています그런데이러한산업들은예를들어 TPP 한미 FTA 에서도그랬습니다농업협상을하게되면농산물관세협상에만신경을많이집중하죠ですね、こういったことが、まあ、韓米 FTA の時もそうでした、TPP もそうなんですけれども、農業についてこういった、過程で考えるときに、どうしても関税のことばかりを私たちは考えてしまいます。그런데、이제얘기하는바이오산업이라든지생물다양성과관련된산업들은그쪽하고관계없이소위트립스진짜재산권협상하고관계되어있습니다しかし、この先ほど来言っているそのバイオ産業とか生物多様性協約というものとは関係なく、TRIPS、知的所有権協定と上黒毛髪型の問題すみません、特許は実践手産国に行ってもね、特許は関係でいいですか？特許は関係で、よくバイオ産業と生物多様性協約そのようなバイオ産業ですとか生物多様性協約に関わるものというのはトリプスといわれる知的所有権と関わってくるものなので、実はその農産物に対する関税というような問題ではなく、この農業の問題というふうに関東で私たちは農産物の問題、農産物という問題というふうに考えてきたことが、知的所有権の問題と実は関わってくるということなんです。バミサンを돈을많이들여서バミサンを育成하면서권한기술で권한기술이되는데이것을생활재산으로전환하는거ですね、その防衛にお金をかけて防衛を育成してきたんですけれどもそれを転換させて、バイオ産業の方を育成するわけですね。그러기때문에진짜재산권은이굉장히고기술이기때문에이협상정보공개를잘하고있지않습니까そしてあのそこから生まれる知的財産権というのは非常に高い技術なのでこれの中身の交渉に関しては一切明らかにしません。あま日本 TPP 협상에서정보공개를하고있지않을겁니다。おそらく日本の TPP 交渉においても情報公開というのはなされていないと思います。두번째로저희들이좀소홀히했던것이뭐냐면은세번째두번째였어요아세번째세번째그러면뭐냐면은1966년에 UN 에서이인권조약을만들었죠3つ目に私たちがおろそかにした点は何かと言いますと1966年に国連で人権条約が作られました그게소말하자면사회권이이교약사회권교약이죠いわ社会権規約です그런데여기에서는식량식료를말하자면인권들을추구하고있습니다この社会規約の中では食料を人権の問題として捉えています。人権으로서信用問題、그다음에이걸발전시켜서식료에대한권리、그다음에이걸발전시켜서식량안전보장문제、이런문제들을저희들이별로다루지못했습니다。まあ、食料、人権としての食料という考え方、そしてこれを発展させて食料の権利。そしてさらにこれを発展させて食料の安全保障
国家安全保障という考え方に発展してきているわけです。ところが私たちはこのような見方というのを私たちの運動の中に反映させることができませんでした。禁断安全保障の 문제는 이게 굉장히 애매한 규제이죠. 그래서 최근에는 힘요 주권을 강조하고 있습니다. この食料の安全保障というのは若干曖昧な規定です。そこで最近では食料試験という考え方になってきています。 그래서 이와 같은 문제들, 미국은 당연히 식료 주권, 그다음 식량 안전보장 문제, 인권으로서의 식량 이런 것들을 거부하고 있습니다. 아메리카는当然ながら食料の安全保障または食料試験 人権としての食料といった考え方は拒否しています。 이런 점들을 저희들이 조금 소홀히 했습니다. このような点を私たちも若干投函視してしまいました。重視できませんでした。 그 다음에 하나는 그래서 이런 것을 좀 더 일본에서 좀 충분한 준비가 됐으면 어떨까 하는 생각에서 말씀드렸습니다. このような点について日本でもう少し私たちよりも十分な準備をされたらいいのではないかと思ってご紹介しました。 그 다음에 하나는 저기 이제 일본 아시아가 주로 TPP 동남아시아 국가들 그런 국가들이 많이 있죠. 이 논이 인구 부양 능력을 굉장히 많이 가지고 있습니다. TPP에 参加するような東南アジアの国家などは農村人口が非常に多いです。 일본은 1ヘクタール를 약 10사람을 부양할 수 있습니다. 日本のその水田はですね1ヘクタールで約10人を扶養できると言われています。 미국은 1ヘクタール를 0.9인을 부양할 수 있습니다. 아메리카가1ヘクタールで0.9人を養うことができます。 프랑스는 2.5인을 부양한다고 합니다. 프랑스では 2.5人を扶養すると言われています。 그는 이렇기 때문에 이 말하자면은 그런 이것만 있는 게 아니고 너는 또한 생물 다양성을 굉장히 부양하고 있습니다. またこういうことだけではなく水田というのは生物多様性を生む場所でもあります。 따라서 이 인구 부양 능력 농농업을 지키는 것 이런 것이 소홀히 되지 않도록 해야 되는데 저희들 그런 걸 조금 소홀히 했습니다. ですからこのような人口を扶養する問題、水田が生物多様性を生むという問題、こういったことをぜひ皆さんは重視しながら、この TPP反対運動を行われてください。これ、2年間、全部、10年、 식량 쌀 자원율 102%였는데, 2년밖에 못 끝나고 나서는 83% 떨어졌습니다. イ・ミョンバ政権前には韓国の米生産はですね自国内で102%自給していましたが、現在イ・ミョンバ政権後は83%に落ちました。ありがとうございました。ありがとうございました。農業となるとその関税、本来の関税 農業、食料が持っている重要性、意味について、また自由権、製造、製造権、食料試験を脅かすものであるという報告をいただきました。で、次に、韓米 FTA 反対の運動の現状と今後の戦いについて、バクソフリさん、よろしくお願いいたします。 제가 말씀드릴 내용은 한미 FTA를 어떻게 진행했는지를 제가 가볍게 설명하고 어떤 문제점이 있는지 보고 또 한미 FTA가 발효되고 난 뒤 한 1년이 걸렸는데 한국에서 어떤 일이 벌어지고 있는지 이야기하고 그리고 난 뒤에 한미 FTA와 TPP가 어떻게 비슷하고 또 우리 투쟁의 그 경험에 비춰볼 때 TPP 투쟁 우리 경험 도움이 될 만한 그런 내용들을 좀 말씀드리고 이런 소식을 했습니다. 私はですね、この韓米 FTA でどのような問題点があったのか、そしてまた韓国においてですね、韓米 FTA 反対闘争というのがどのように生き延びられたのか、そして韓米 FTA が
国されて1年になりますけれども、どのような結果になってきているのか、そして最後に韓国 PA とそれから TPP がですね、似ている点や、そして具体とするべき点などをかいつまんでお話をしていきたいというふうに思います。원래제가이발표문을한 PPT 자료로한30장정도준비해왔는데보니까시간이너무없어가지고굉장히짧고요약해서할수밖에없습니다양해해주시기바랍니다正直言いましてですね、私はパワーポイントの資料を30枚作ってきたんですね。ですが、主催者側からそんな時間はないというふうに言われたものですから、非常に短くですね、お話しするしかないようです。まず、처음에한미FTA 협상이어떻게진행됐고그에대해서우리투쟁을어떻게했는지를설명드리도록하겠습니다まず한미 FTA 가どのように設計されてどのように戦ってきたのかちょっとお話しします。한미 FTA 투쟁은한7년간에걸쳐서3단계정도로이렇게진행되어왔습니다한미 FTA 한단서토소와7년간에와닿って3단계에分けて戦いが進められてきました。2006년도에시작한그런뭐협상시작하기도전에미국에서는네가지선결요건핵심적인협상에대해서먼저협상하기전에수용하라고요구했는데한국정부는일방적으로양보를해서국민들의분노를불러일으켰습니다2006년에본격적으로ですね韓米 FTA 의政官交渉が始まるわけですけれども、この交渉が始まる前に米国側は韓国政府に4つの先決条件、先に決める条件をですね、のめというふうに要求をしてきました。そして、韓国政府はですね、結局アメリカと油断になって一方的に譲歩してしまったというような経緯があります。초기에아마제를투쟁할때이네가지조건약일방적이라고한것을집중공략을했는데요아마국민들이상당히분노를했죠아마일본경우도어제부터이야기들어보니까일본도지금뭐백행협상하는문제라든지사전에또여러가지조건을건다라든지특히뭐3년간에18번협상했는데협상참가전에다른나라들끼리합의한것다80%합의했다는데아까우리표시지역그렇게얘기했잖아요한것에대해서이의없이고민하고뭐협상에들어가야된다는거또는뭐그어떤내용까지보지도못한상태에서동의하고들어가야된다이런점들을집중적으로아마공략을하면TPP 문제점이국민들에게잘알려지지않을까싶습니다特にこの私たち反対闘争する側としてはですね、この4つの先決条件をそのまま飲んだということで、これを集中的に攻撃して、そして国民にアピールすべく努力しました。それでですね、昨日から日本のいろんな新聞新聞や討論会に呼ばれて参加をしていますけれども、日本でも今 TPP をですね、この3回にわたって18回やって、そしてこれから加わるということになっているようですけれども、このいろんな国が話されたことを大体鵜呑みにして、それを受け入れるというふうに日本政府が言っているようですよね。それでまた日本と米国間の建国交渉をやるというようなことなわけですけれども、結局ですね、全て鵜呑みにしてしまうという、アメリカが言ったことをそのまま言う通りにするというようなこと、こういったことをもっと強調した方がいいというふうに思いました。한미 FTA 협상은실제로협상개시선언하고난뒤에1년2개월14개월만에협상타결됐고요협상시작한시점으로본다면10달만에타결을시킨겁니다굉장히졸속적으로갑자기아마급속도로이렇게진행타결시켰다는것입니다한미 FTA 는ですね、その前から交渉を始めまして、交渉を始まって3するまで10ヶ月ぐらいということで、非常に超スピードで行われました。저희들은협상개시선언이자이여러가지대응투쟁을만드는데요시줄날줄로이렇게읽어서만들었습니다시줄로는각부문별로처음에영어아이농민교수학술뭐보건의료그다음에뭐저소비자이런식으로해서15개부문별로대책을만들었고요그리고한국이16개광역지역지방자치단체가있는데16개지역별로또대책을만들었습니다그래서부문과지역으로시줄날줄로엮어서저희들한미 FTA 저지범국운동본부가만들었습니다それで私たちは韓米 FTA 阻止反国民運動本部
というのを作りました。この反国民運動本部はどのように成り立っているかといいますと、まず15のセクター別、各部門別の対策委員会が作られました。例えば、映画でですね、ハリウッドの映画がどっと入ってくる、各国の国内映画が、まあ、非常に伝わってしまうということで、映画の関係者の人たち、それから農畜産関係者、それから学術、公共サービス、保健医療などなど、こういった部門別の15のですね、部門に分かれて対策委員会が作られました。また、韓国のですね、大きな地域別に16の地域の対策委員会が作られたわけです。そして15の部門の対策委員会と16の地域の対策委員会、こういったものが全部合わさって、韓米 FTA 組織韓国運動本部ということになっています。그래서 전국에서 한 300개 정도 단체가 모였는데요. 이게 운동 방식과 운동 노선이 조금씩 다릅니다. 다른 이런 수많은 운동조직들이 함께 참여하는 대규모 공부를 만들어서 단위적으로 시작합니다. 약 300 이상의 단체가 여기 모아 사이다 하는데요. 정확히 말해서 운동 단체의 여러 성질이라든가 역사적인 경위가 考え方も やり方も 違います. 하지만 일정은 뭐 아홉 번 협상해가지고 열 달 만에 타결을 시켰는데요. 타결되고 난 뒤에도 또 미국에서 추가 협상을 대충 서명하기 전에, 그래서 뭐 보건, 뭔가 노동, 환경 이런 문제들에 대해서 추가 협상하자고 이렇게 뭐 굉장히 그룹한 목표를 내셨죠. 미국에서 실제 내용은 시우성이 없는 거의 입술 수준. 韓国政府とアメリカ側でですね、第9回にわたって、まあ、交渉が、政府間交渉が行われまして、先ほどお話したように10ヶ月目に今交渉を再開するということになってしまいました。しかし、そのアメリカ側ですがですね、それにも不足だということで、労働部門とそれから環境問題、これを取ってかかって再交渉を要求しまして、それで再交渉するというような、そういったことになりました。아마 이 10달 내지 뭐 14달 동안에 지금 추경을 뭐 어지간했습니다. 굉장히 좀 관심인데요. 미국에서 진행되는 협상 4번 했는데요. 4번 할 때마다 원전 투자를 5번으로, 한국에서 협상을 5번 했는데 5번 할 때마다 뭐 수만 명씩 모여서 집결 했고요. 그중에 뭐 한 번은 그 정부계 16군데에서 동시다발로 집결했어요. 그래서 뭐 10몇만 명이 동시다발로 집결했는데, 그때는 뭐 노총 금걸 둘러싸고 있는 거의 막 나무들이 전부 다 타거나, 뭐 담이가 무너지거나, 그 다음에 시청 유치원이 다 박살나거나 이런 정도의 굉장한 투쟁을 했고, 그런 투쟁 과정에서 뭐 30명 정도 구속되고 뭐 그랬던 일이 됐습니다. 한국에 まあ、先ほど9回政府間交渉が行われたというふうにお話ししましたけど、そのうち4回はアメリカで、それで5回が韓国で政府間交渉が行われました。私たちはアメリカで交渉が行われるときは、遠征闘争団というのを組織しまして、アメリカに直接出向いていって、アメリカの団体と一緒にですね、この組織の戦いを行いましたし、そして、5回の韓国での交渉の時には数万人が参加する、そういった大規模な集会を開いて、そしてデモ行進も行いました。先ほどお話したように16カ所のですね、地域別対策委員会が作られたというふうに申し上げましたけど、ある1回のですね、大きな戦いが繰り広げられた時は地域でですね、本当に特に農村部の人たちは怒りが収まりませんでした。それで、日本で言えば県庁に当たるところですけども、そこに押しかけていって、過激な行動を繰り広げまして、例えばあるところの県庁はですね、窓が全部割られるとか、あるところの県庁の前の木は全部燃えてなくなってしまうとか、そういったことも行われました。もちろんそこで大きな多くの逮捕者も生まれました。협상타결직전에는서울도심에서마주중심과 도로를 점령하는 가는 촛불 집회도 하고, 청와대까지 대통령이 사는 청와대까지 진격 투쟁도 하고 이렇게 하고 하였고요. 그 과정에서 마지막 날에는 그 당시 55세 된 택시 노동자 극시옥 동지가 중심에서 사망하는 뭐 그런 사태도 있었습니다. 그리고 서울 도심인데 큰 노동 집회가 오고 나래 마다시 대통령 관대마다
이렇게 강력한 투쟁을 했지만 FTA는 타결되어버리고 타결되어버리고 나니까 사실 투쟁은 사그라들고 말았습니다. 아마 結局ですね、皆さんご存知のようにローソクデモだとか大きな戦いが行われましたけれども、まあ、3FTAは妥結してしまいまして、総会基準も通過しました。それで、まあ、皆さんもご存知だと思いますけれども、今韓国での運動というのは実際正直言って小規模化になっています。 그건 아마 가장 큰 문제가 지금 진행되고 있는 일이 아니기 때문에 국민들이 실감이 안 나요. 그런 문제들이 있고 정부에서 아주 기약찬란한 선전을 하면서 굉장히 과대 선전을 했기 때문에 국민들이 소화하는 것이기 때문에 それはですね、多分政府側はですね、韓米FTAに、輝く未来があるというふうに宣伝したので、そこに多くの人たちが一連の希望を描いているからだというふうに思います。え、2つ目、第2次大戦の、그다음에 일어나게 되는데 광복병이 미국산 쇠고기 수입 반대 투쟁인데요. 아마 이것은 저희들이 전혀 생각도 못하는 예측을 하지 못했던 그런 자연 발생적인 투쟁이 일어나게 됩니다. 대통령이 새로 취임해가지고 두 달 만에 미국 가서 쇠고기 수입 개방을 완전히 풀어버리고 나자 이 청소년들, 네티즌들, 뭐 전혀 조직되지 않은 그런 그 일반 시민들이 자연 발생적으로 촛불 집회를 시작하게 되고 저희들도 깜짝 놀랐습니다. 이명박 대통령이 2008년에 就任しますと早速アメリカに行きまして PSE의 아메리카산 牛肉を 輸入解放するというようなことを言って盛り上げていきました。それに抗議してですね、最初は青少年たち、それからインターネットで呼びかけた若い子たちが街頭に出てきました。 그 종전까지의 그 집회나 투쟁, 사회적 투쟁과는 전혀 양상이 다른 그 새로운 일을 짓는 대로 그래서 그때 우리가 그 시민들이나 네티즌들이나 이런 청소년들이나 이런 일반 미조직된 일반 시민들이 앞장서서 발언도 하게 하고 집회 앞장서게 하고 하면서 각 단체들의 대표들은 제대로 마이크를 못 잡겠습니다. この時ですね、多くの市民の人たちが街頭に出てきて、そして自分から自ら発言をするようになりました。それでですね、なるべく運動団体というのは後ろに下がって、マイクをですね握らずに、一般市民の人たちがたくさん発言するようにしました。그러나 그냥 나름 안 되기 때문에 저희들은 뒤따라가면서 지원을 활동을 체계적으로 하면서 말하자면 큰 흐름을 형성하고 이렇게 노력했습니다. 이름도 한 명 대 저희 공공동공을 내주지 않고 굉장히 말도 안 이름으로 광호병영 미국산 쇠고기 수입 반대 국민 대책회의 이런 이름으로 이렇게 대중들과 함께했습니다. 그리고 BSE의 危険な BSE나 米国産牛肉輸入反対国民対策委員会というようなものの名前でですね、この戦いをサポートして 한 20일 동안에 촛불집회 계속 큰 나가다가 20일 지나 3주 정도 지나고 난 뒤에는 가두시를 시작하는 뭐 이런 상황도 벌어졌고요. 가두시하는 와중에 경찰들이 물대포를 쏘고 그러니까 젊은 여성들이나 청소년들이 웃으면서 물대포를 맞고 또 붙들려 가서 연행대 가서도 그냥 당당하게 그 자기 이름 이야기하고 그리고 나와서 또 집회 참여하고 이런 아주 새로운 현상들이 나타나고 ろうそくデモはどんどん広がりまして、道路を占拠してですね、大きな行動に移りました。そしてインターネット関係だとか、そういったところで集まった若い人たち、そして主婦の人たちがどんどん街頭に繰り出してきました。警察はですね、そこに放水車を持って水をかけたりしましたけども、笑いながらその水をですね、受けていくというような、そういった光景も見られました。 6월 12일에는 100만 명이 모여서 촛불을 진행하는 뭐 그래서 그 결과 정부는 30개월이 넘는 쇠고기 수입 안 하겠다. 또 미국에서 또 쇠고기 광우병이 발생하면 수입 중단하겠다. 뭐 이런 약속을 하면서 또 탄압도 했죠. 그래서 일단 한 3개월이 지나면서 촛불은 사그라들었습니다. 6월 10일에 100만 명이 모여서 ろうそくデモが 결국 한국 정부가 30ヶ月以下の牛肉だけ輸入すると、もしもアメリカでも BS
그 당시 이루어지는 새로운 현상으로서 한국 사회에서는 자발적 시민에 의한 집단 지성의 진화 이렇게 아마 그 현상을 표현했고요. 아마도 뭐 그 뒤에 몇 년 뒤에 일어난 폭발 운동의 아마 원형 정도가 되지 않았을까 예측합니다. これ辺はですね、後になって自発的市民による集団知性の進化というような言い方で呼ばれましたけれども、日本でも反原発運動などで見られているのではないかというふうに思います。でもこう2段階突然のこれで3段階突然のビジョン知事突然にで、タゲルでもなんて言え、2017年タゲルでもなん3年なんて言え、まあ突然に。 先ほどお話したように2007年にこういった戦いにもかかわらず妥結戦艦交渉が妥結してしまうわけですね。しかし3段階目の戦いというのは2011年から始まっています。미국에서는 협정 서명까지 해놓은 상태에서 자동차 부문을 재창하자고 계속 강요를 해서 결국은 한국 정부가 불복해서 자동차 부문 재창 협정을 개정하게 서명까지 다 해놓은 상태에서 先ほどお話したように一度妥結しておいてですね、アメリカはこの協定文の内容を修正しようというふうに言いまして、結局このようにアメリカのまた言いなりのままになってきました。그래서뭐2011년10월달에는비준미국에서비준하게되고요한국정부국회에서도비준을하게되는아마이런상황이돼가지고저희법무용동본부지도부처도그랬습니다만단식을하고노상단식이됐죠. 그래서 투쟁이 시작됐는데요. 11월 달에 날치기로 통과시켰는데 그러자 도심에서 서울 도심에서 대규모 가두시위가 진행됐고 뭐 강화문 사거리라고 굉장히 그 핵심적인 공간인데요. 그 가두를 점령하는 그런 시기까지 됐습니다. 그리고 自動車部門の火薬などは行われまして、その後2011年になりまして、これに反対する戦いで再度行われました。特に私たち反国民運動本部の指導部の人たちが路上にですね座り込んで、ハウス等を始めました。もちろん私もこそこに参加したんですけども、そして結局2011年の12月には韓国でこの国会批准案というのが、緊急事態決定を採択しました。 너무 많이 남았는데 일본밖에 안 남았다는 소리. 시간이 너무 많지. 그래서 이 총선에서 작년 총선에서 저희들이 실패를 했고요. 그리고 대선에서도 쟁점이 되지 못하면서 현재는 굉장히 어려운 상태가 되고요. 지금은 제 4단계 투쟁이 어떻게 될 건지 이렇게 이야기가 되었습니다. 現在ですね、正直言いまして、このような、みんな一生懸命戦ったんですけども、まあ、協定は妥結され、そして、採議がされて、今回で批准されてしまうというような、こういったことになってしまいました。総選挙でも私たち期待をしてたんですけど、そして、また、去年のですね、大統領選挙でも保守戦とが勝ってしまうというような、そういった結果をもたらしてしまいました。 今私たちがですね、考えているのは第4段階目の戦いというのを準備しているところです。いや、もう時間が来たということなので、後でもし質疑応答などがあればですね、そこで補足していきたいと思います。 短い時間で本当に申し訳ありません。マクさんからはその3段階に分かれたその報告を立てお話しいただきました。韓国では反 TPP のグループは1つで、16の地域対策委員会なり15のセクター対策委員会合わせて300くらいの団体が連帯をして進めているというふうに思っています。では次に日本から報告 運動の整理ということで、天明の部長から報告させていただきます。はい、今日は皆さん、ゲストの皆さん、いい時間で、皆さんの、いい報告をしていただきたいなというのがあるんですけれども、僕自身、
知らない人もたくさんいると思うんですけども、19年前に過疎の新潟の村に移り住んで米を作って暮らしている百姓です。TPP の共同代表ということで、今日ここで立たせて話をさせていただくことになりました。今日の話の中では、やっぱりメキシコの話がやはり衝撃的な感じです。農民が本当に都会に流れ出して、それは都会からさらに人々をこう追い出しているという状況は、自分の身に置き換えてもかなり厳しいものがあるなというふうに感じました。で、韓国の皆さんも本当に今締結されてしまっているんだけれども、それでもまだ頑張っている。で、また機会を見つけてはもう一頑張りしようということが今日の話の中で本当によく伝わってきました。で、まず僕の住んでいるところの話をちょっとさせてもらいます。先日雑誌の編集の方と一緒に地域の人のインタビューをしてもらったんですけれども、その時に回ったのが土建の社長さん、あとは小さなペットのお母さん、あとは農機具の整備士さん、これは農協なんですけども、その他、発泡の店長さん、そういったのを回ったんですけども、やっぱり地元の人たちっていうのは普段 TPP の話をしたりはしてないんですけれども、地に足のついた暮らしをしていて、アベノミクス、あるいは TPP が自分たちの暮らしを良くしないということがやっぱり頻繁にしているんですよね。というのは、これまでずっと何年も自分たちの暮らしが良くなる良くなると言われてきていながら、どんどん悪くなっていて、地域から人はいなくなってきて、若い人たちは暮らせない状況ができている。で、それは TPP やアベノミクスでおそらく壊滅的に破壊されるということをもう肌で感じているというのがあっていたりして、本当に実感として感じられました。僕も普段はそんなこと聞かないんだけども、今回はたまたま雑誌の編集の方と一緒に回ってよかったなというふうに思っています。で、一方、世界の方にちょっと視点を移しています。僕は共同代表になったということもあって、2010年日本が TPP に参加するんじゃないか、野田首相がこうハワイでホノルルで参加表明するんじゃないかという時に、反対ということで、日本も反対するということを表明するために、今日のケルチーさんが集まって会議に出席したり、あるいはホノルルでのデモにも参加しました。で、その時にアメリカでも、やっぱり自由貿易によって暮らしが破壊されている人がいる、そして新しい暮らしをやっぱり作ろうとしている人たちがいるということをその時知りました。で、この3月にはゴンさんの案内で韓国の農村も訪ねてきました。米韓 FTA1 年ということで、まだ大きな変化は、それほど大きな変化は感じられなかったんですけれども、それでもやっぱり畜産の方で大きな影響が出てきたりとか、あるいは、パクさんの今日の話みたいなのがやはり聞きまして、大変なことが起こり始めているんだなということを感じました。こんなふうに新自由主義の本当の総本山のアメリカ、あるいは自由貿易協定で本当に日本の先を進んでいて、財界の人は羨ましがっているような韓国でも、普通の人々の暮らしっていうのは本当にもう破壊されていて、苦しくなっているということが実感されました。で、日本の地方の農村に僕は住んでいて、やはりその場所でも、そしてちょっと世界を見てみて、太平洋の多くの国々の農村に住んでいても、また都会に住んでいても、普通の暮らしがグローバリゼーションで本当に破壊されているということがあります。で、私たちの暮らしというのは本当に今まさに戦いの最中にあるということを感じています。普通に暮らす人々と手を携え、暮らしを破壊するグローバリゼーションと戦わなければいけない、本当にまさに敵と戦わなければいけない時なんだと思います。で、TPP っていうことをよく考えてみると、都市と農村を、そして日本と世界を、さらに個人と個人をどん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 分断して分かれさせていくような力があるんじゃないかなと思っています。で、逆に TPP が一番嫌がるのは、人と人が結びつくことなんじゃないかなというふうに思っています。自分たちの地域で物や金や人が回るような社会を作って、で、TPP が来ても大丈夫というような社会を作っていくことが、逆に TPP を受け入れない土台を作るような
気がしています。なので、自分の周りの人々とそして今日集まったような世界の人々と手を結んで、結びつきをどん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 強くすることによって GPP を分散していきたいと思います。今日は本当にあの世界の人たちから話を聞いて今後に大きな、つながっていくきっかけになったと思います。で、今日来ていただいたゲストの方々はこれから日本中を回ってもらうことになっています。これまでにも回った場所があるんですけれども、鹿児島、沖縄、福岡、栃木、北海道、大阪、山形、愛知、新潟、鳥取と皆さんに本当に遠くまで行っていただくことになるんですけれども、東京にいる皆さんもぜひ地方の人ともまた結びついてより大きな運動を発展させていきたいと思います。はい、今日はどうもありがとうございました。ここで次に質疑討論というふうになっておりますが、あと30分弱しかありませんので、これまで報告の中で言い足りなかったこと、でまた今の天領からの問題提起がありましたけれども、今後どのように TPP に反対する人々の枠組みを作っていくか、どんなふうに連帯していくか、でその連帯によって国境を越えたつながりをどう作っていくかということで、ゲストの方々からご意見をいただけたらと思います。また先ほどの報告のところで足りなかったところも補足いただけたらと思います。一人ずつ、マリカンメンさんからお願いいたします。今後の連帯の国境を越えたつながりをどう作っていくか。Bueno, en el caso muy específico de México, nosotros no contamos con las televisoras. En México, por eso nosotros no podemos hacer una campaña televisiva de manera exhaustiva y con grandes actores, personalidades para que difundan esto a la gente, pero ustedes sí lo pueden hacer. 例えばなんですけれど、メキシコにはテレビの普及があまり進んでいないがためにテレビを使ったプログラムを使ったキャンペーンというものは非常に難しいです。著名人や有名人を、起用してこういった声を広げていくということが少し難しいと思っています。しかし日本ではそれは可能じゃないでしょうか。Lo que nosotros estamos tratando de hacer es una campaña por medio de las redes sociales, el internet, y tratar de llevar la información a la mayor parte de la gente. それでテレビに変わる方法として私たちが今力を入れようとしているのが SNS などのソーシャルネット、インターネットを使ったキャンペーンです。Pero es muy importante la unión de todos nosotros para lograr una mayor presión aunque sea de manera política o figurada a nuestros gobiernos. しかしながら、いずれにせよこういった全ての人々ができるだけ多くの人々がこういった運動に連帯するということは、重要なことは今でもありませんし、必要なプレッシャーを政治家にかけていくことが大事です。Y que nuestros dirigentes vean una amenaza en recibir más votos de nuestra parte si no nos escuchan.
もしそういった人々の声を聞かなければ次の選挙で投票を入れてもらえないというような脅威を感じさせることが大事です。 No podemos parar en cualquiera de las ideas que cada uno de nosotros pueda tener para parar esto, para dar a conocer realmente cuáles son los efectos de estos tratados y que no tiene que ver absolutamente nada con el bienestar de los países. TPP など自由貿易に入ることによる危険性を外に出すことを止められることは許されないし、 Así que la clave de todo esto es el conocimiento. Que todo el mundo sepa a lo que se está enfrentando. En México de TPP とは何かということすら知られていないという現実がありまして、大半の人々がそういったことにアクセス、情報にアクセスできていませんので、まずはそういった現状を知らせるということから始めたいと思います。 ありがとうございました。次にキムさん、どういうふうにつながっていったらいいか、どういうふうに情報を伝えていったらいいか、お願いいたします。 한미 FTA의 노동편이 있습니다. 노동편. 한미 FTA には 労働条項というのがあります。 조건이 아니고 노동편, 노동장, 노동해, 노동절, 노동절. 여러 개 중에 한 개. 네, 여러 가지 노동에 관한 공문이あります。 그 내용은 그 ILO 노동 조건들을 준수하기로 각 나라가 합의를 한다라는 그런 규정입니다. その中身というのは ILOの労働条件を遵守するということに各国が合意するというものです。 참 좋은 얘기인데 그렇다고 해서 노동자들이 이 노동 챕터만 보고 아 문제가 없구나 나에게 도움이 되는구나 이렇게 끝낼 것이냐? とてもいい話に聞こえると思うんですけれども、それで労働者たちがそのチャプターだけを見て安心してしまって、ああよかったと思っていいのかということです。 절대 그렇지 않습니다. 네, 絶対にそうではありません. 한국에서 한진중공업이라는 조선소가 있었는데요. 네, 한국では 한진중공업という造船所があります. 그 조선소가 일거리도 많고 돈도 많이 버는 좋은 직장이었습니다. 네, 거기는 직원도 많이ですし, 급여도 굉장히 좋은 職場でした. 그런데 국내 공장을 폐쇄하고 그 공장을 필리핀에 있는 수비국으로 옮기기로 했습니다. 그러나 국내 공장을 폐쇄해서 그 공장을 필리핀의 수비국이라는 곳으로 이전하게 되었습니다. 이게 가능하게 하는 것이 바로 투자입니다. 그걸 가능하게 한 것이 바로 투자입니다. 즉 투자 챕터에 있는 투자자 보호 규정들의 근거에서 그러한 투자를 하는 것이죠. 즉,その投資家保護の条項によってそのようなことが可能になった. 이렇게 해서 자본이 떠나버리면 매우 좋은 노동 조건이 있지만 직장을 다닐 수가 없습니다. このように資本が離れてしまえば非常にいい職場条件があったとしてもその国の人々にその職場は結局はないものになってしまいます。 즉 이렇게 이러한 통상 확산 이런 것들은 자기 분야만이 아닌 다른 분야까지 지금까지 익숙해지 않았던 부분을 열심히 같이 읽어보고 연관성을 찾아야 합니다. すなわち私が言いたいのはこの通商交渉というものを見るときに自分の分野に関してだけ考えるのではなく他の分野に関して今までよく知らなかった分野に関しても一生懸命に状況を見て研究をして学ぶということを知るということです。 또한 투자 협정을 근거해서 자본은 국경을 초월해서 이익이 조금이라도 발생하는 곳을 찾아서 끊임없이 이동합니다.
また投資協定というものを根拠にして資本はひたすら国境を越えてより利益の求められるところへと移転していきます。따라서그에대한대응도당연히국경을넘어서다함께해야할것입니다したがってこういったことに対する対応も当然国境を越えてみんな一緒にやらなくてはいけないことになります。그구체적인방법은앞에서그헬시교수님이하신말씀처럼각자서로의상황을공유하고함께대응을해야될것입니다具体的な方法としては先ほどケルシー教授がおっしゃっていましたけれどもそれぞれの状況を共有しながら一緒に戦っていくということだと思います또한다른나라사람들의생각과이해관계는당연히우리와는또다를것입니다그것을이해하고함께하려고노력해야할것입니다また他国の人々の利害関係というのは当然自分のものとは違うものがありますそれについてまずは理解をするそして共有するということが大事だと思いますはい、ありがとうございましたそれから今度は地域での運動地域と地域をつなぐ運動国を超えたつながりを作っていく運動をお二方からお二方からお聞きしたいと思います先ほど時間が足りなかったと思いますのでぜひ補足も含めてお話しください제가아까이렇게얘기를했습니다한미 FTA 보다더센것이 TPP 입니다先ほど私がお話ししましたよね韓米 FTA より怖いのが TPP だ그런데이 TPP 는 WTO 협상에서한아까얘기했던직접재산권협정 TRIPS 협정보다도더강한걸요구합니다これはですね、WTO で要求していた TRIPS、知的財産権、所有権などの協定よりもですね、もっと強いものを要求します。그럼미국이요구하는거죠だったらば、それアメリカが要求している。예를들면、特許財産権を확대하라고합니다。例えば、特許権、特許財産権をもっと拡大しようとします。特許를더욱쉽게취득하라고합니다。特許を、もっとですね、早く、簡単にですね、取得できるようにしようと。특허기간을너무연장하라고합니다そしてまた特許の期間をですね、延長させようとします그런데 TPP 에있어서보면동남아시아는이마치유전자자원을보호합니다しかし TPP などで結局東南アジアの諸国はどうなりますでしょうか輸出組み換えのこの食品の輸出国になってしまうわけです열대지방이고우리우림지역이많기때문에유전자자원이굉장히풍부하죠また熱帯雨林がありますしそういった地域ですからこの遺伝子組み換えの種というかそういったものも資源もですねたくさんあるわけです이것을생명특허를내면은원산토라든지이런생명다원적기업들은굉장히이득을보지만은그지역주민들은굉장히손해를봅니다このようなところにですね、モンサントなどが手を伸ばせば、バイオ特許などは早くですね、取れるかもしれませんし、それを長く使えるかもしれませんが、その地域の住民の人たち、東南アジアの人たちはそれによって被害をもたらせられるという、そういった構造になります。그래서연대를해야될필요성은굉장히중요한굉장히강조가되죠ですから、国際連帯というのはとても大事なわけです。그런데조금전에제가얘기했듯이이아시아지역은농농업지대입니다先ほど私がお話したようにアジア地域というのは水田地域ですね그런데이농농사가아까인구부양능력을굉장히많이갖고있습니다この水田というのは先ほどもお話した通り人を養うそこで食べていくそういったものの根源になるわけです그렇기때문에일본의농민들만기부를받게하는게아니라동남아시아이런여러가지여기있는농민조직들과연대가필요하거든요ですから日本の農民の人たちだけがこの TPP に反対するのではなくて그래서そして東南アジアのまだ実際は終わってない東南アジアのいろんな農民の人たちとつながっていかなければならないと思います그래서미국의요구를공동으로말하자면은이게
このようなつながりの輪でアメリカの意図をくじいていかなければいけない。もう非常に必要だと思います。 그리고 또 하나는 이 우리가 예전 일본이나 한국도 마찬가지인데 공산품을 팔아서 소득이 많지요. 일본도 한국도 마찬가지지만 공업제품도 売ってですね、まあ収入が収入を得るというふうに言います。 그래서 한국도 마찬가지인데 FTA나 TPP가 되면은 싼 곡물이 들어오기 때문에 농업이 상당히 괴를 됩니다. しかし、このような工業製品の輸出によってですね、結局後回しにされるその米などはですね、特に壊滅的な打撃を与えられてしまいます。 공산품 수출로 이 돈을 많이 벌었는데 그 돈으로 이 곡물 식량을 우리가 사게 되면은 근데 식량 자금률이 낮은 나라 일본이나 한국이나 마찬가지인데 식량 자금률이 낮기 때문에 공산품 수출을 해서 얻은 소득으로 곡물을 미국으로부터 많이 수입한다든지 하면은 하면은 빈곤한 나라 군중이구나 기아 문제로 흐르는 나라한테 가야 될 식량을 못 가게 하기 때문에 우리가 범죄를 짓고 있는 겁니다. そして工業製品で輸出したそのお金で 結局何を買うかというと、穀物などを買ってくるわけです。そうすると、食べられない人たちがいるのにもかかわらず、雇用今度買ってくる。まあ、自分の国の自給率を低める、ばかりでなく、食べられない人の食べ物を取ってくる。あるいに犯罪に手を貸すことになります。貧困や飢餓が蔓延しているのにもかかわらず、そこになおかつ先進国の人たちが犯罪を犯すということになってしまいます。 사회정의하고도 맞지 않습니다. 그런데 이 TPP 경우에는 이런 따라서 이런 이 사람들하고 더더욱 미국 사람들하고 미국 농민들하고 연대가 강해집니다. このようなところで多くの人たちとつながらなければいけないですし、アメリカの農民の人たちともつながっていかなければならないかもしれません。 뭐 구체적인 연대 방법은 여러 가지 있을 수 있습니다. 이것만 있는 건 아니고 여러 가지 많이 있습니다만 정말 시간을 독촉하는 것 같아요. 감사합니다. 예, 막 사실은 TPP도 마찬가지겠지만 우리 한미FTA 재기투쟁하는데 제일 어려웠던 점이 이 아직 현실에 드러나지 않은 문제니까 미제 문제잖아요. 그런데 실감이 안 나는 이런 것이 가장 어려웠습니다. 그래서 저희들은 그때 뭐 이게 특동 가장 큰 문제가 정부에서의 비밀주의, 뭐 TPP도 지금 그런 문제가 있죠. 비밀주의로 해서 뭐가 어떤 일이 벌어지고 있는지를 국민들이 잘 모르고 있는 이런 상황이죠. 그래서 TPP もそうだと思うんですが、私たちが韓米FTA反対闘争をしながら非常に一番難しい問題だなというふうに思ったのは、人々がその危険性というのを実感できないということ、これが非常に難しかったです。実際にまだ起きていない問題について、こうなる、ああなるというふうに家庭で話すので、なかなか人々がその怖さを実感できない。それからもう一つの大きな問題は、 秘密主義です。何もかも国民に対して知らされないので、この秘密主義というのが運動において一つの大きな壁になりました。 그래서 그때 그 나프타 사례 그리고 미국이 중남미와 FTA 추진하는 이 사례를 집중적으로 조사를 하고 또 그 문제점을 부각을 시켰는데요. 그때 아마 뭐 문제점을 부각시키니까 일반 많은 국민들이나 뭐 많은 활동가들조차도 설마 그런 일이 벌어지겠느냐 뭐 굉장히 반신반의 했습니다. 그곳에 나프타의 경험ですとか、アメリカが中南米の国と行った FTA について集中的に調査を行って問題点を洗い出しました。 そして私たちが調査した問題点を国民に知らせたんですが、活動家たちでさえもまさかそんなことかというふうに当初は半信半疑でした。 근데 막상 협상이 끝나고 나니까 나프타 플러스 알파 한미FTA가 됐습니다.
しかし交渉が終わってみたら結局はなったプラスアルファになってしまいました。 그때 저희들이 막 경고를 하고 그랬는데 많은 사람들이 설마 했던 사람들이 봐라 이러니까 그때는 말을 못했던 이런 상황이었습니다. 우리가 경고した時には まさかと言ってた人たちにほら見ろと言ったら何も言えないというような状況になりました。 아마 GDP는 아마 거의 한몇대 플러스 알파로 될 것인다. 이게 우리 한국말 한국에서 농담하는데 안 봐도 비디오가 있게 하거든요. 아마 그런 식으로 한몇대 플러스 알파가 GDP가 될 거다. 오사라크 DPP와 한미 FTA 플러스 알파になると思います. 한국では 미나크도 미데오というふうに 미나크도 全部わかるということをよく言うんですけれども 間違いなく私たちがナフタプラスアルファになったように日本のTPPは韓米FTAプラスアルファになると思います。 외국 사례들을 잘 조사하시고 일본 국민들의 정서에 맞게 이 실감나는 공포감을 잘 이 공략하는 것이 굉장히 중요한 이 포인트가 되지 않을까 생각합니다. ですから外国の事例をよく調べて日本の国民の情緒に合った形で実感の湧く恐怖感というものを与えていくということが大事だと思います。 그래서 대개 교육과 홍보 선전과 교육의 문제들이 가장 중요한데요. 普通ですから教育と広報宣伝の問題が大事だと思いますが 한국의 경우는 공영방송의 시사 프로그램에서 나프타의 문제점이나 또는 광우병 위험이나 이런 부분들을 프로그램을 제작해서 방영하고 난 뒤에 국민들이 많이 알게 되긴 했습니다만은 일본은 아마 방송이나 주요 언론에서 보도를 안 한다고 듣고 굉장히 걱정을 많이 하긴 했습니다. 각국의 경우는 공적인 방송, 지상파에 地上波の時事番組などでナフタの問題点などを具体的に紹介するそういう番組をたくさんやりました。その結果国民たちが危険性について知ることができたんですが、日本ではマスコミがあまり扱わないというふうに聞いているので、そういう意味では大変心配しています。もう 큰 언론이 안 하면 저는 뭐 대신 작은 언론이라도 나서게 된다. 그래서 작은 언론에서라도 뭐 동영상을 만든다거나 또 그래서 그 언론사를 통해서 알리기도 하고요. 또 유튜브 같은데 올리기도 하고요. 또 팟캐스트 방송 그리고 인터넷 언론 등을 통해서 적극적으로 홍보를 하는 그런 방법들이 굉장히 유용하지 않겠냐. 한국에서 그걸 뉴미디어라 해가지고 굉장히 활용도 높습니다. ですから大きなマスコミでは使わないのだとしたら、小規模のメディアを使うということが大事だと思います。 動画を作るとか、YouTubeなどで流す、あるいはマスコミが流れるケーブルテレビですとか、インターネットを使うとか、いろいろなメディアを駆使していくということが大事だと思います。 그리고 뭐 민중언론들 바꾸는 유인물이나 SNS 활용이나 가도 선전, 지하철 선전 뭐 이런 등등의 방법도 많이 활용할 수 있지 않을까 생각되고요. 그리고 저희들은 모금을 해가지고 TV 광고도 했고요, 라디오 광고도 하고 이렇게도 했죠. 만화를 만들 문제점에 대해서 만화도 만들기도 하고요. 뭐 예를 들면 GPP의 문제점, 신문 싣다 뭐 이런 것도 막 소책자를 만들어서 돌린다. 이런 것도 굉장히 효율적이다 이렇게 생각합니다. 私たちはさまざまな出版物も作りましたし、また SNS も積極的に活用しました。また街頭に出て宣伝もしましたし、また募金を集めてテレビ広告を出したりラジオ広告も出しました。また非常に効果的だったのは漫画ですね。漫画を使って FTA の問題点を展開しました。TPPに関する一問一答というようなそういったものも作るといいのではないかと。 그리고 그때 아마 시코라고 하는 영화가 있었는데 마이클 무어 감독이 만든 미국의 의료제도의 모순점을 폭로한 영화인데요. 그게 한국에서 공식적으로 상업적으로 상영을 했습니다. 근데 그걸 굉장히 많은 사람들이 보고 야 이건 큰일 났구나 하는 이런 생각이 많이 알려지게 되기도 했습니다. また 当時ですね、私たち運動している時にちょうどマイケル・ムーア監督のシッコが韓国で大ヒットしていました。これご存知のようにアメリカの医療保険制度について問題提起した作品でしたけれども、それを見たたくさんの人々が韓米FTAが締結されると大変なことになるなというのを実感することができました。
그리고 아마 전문가들로 정책 연구단을 내도록 만드는 게 굉장히 중요할 거라고 생각합니다. 맞아, 정치가たちで 集団を作る 専門家集団を作ることも 非常に大事だと思います. 그래서 각각 분야별로 나눠 맡아가지고 조사를 하고 그 결과를 종합해서 큰 보고서로 만들고 하는 이런 방법으로 정책 연구단의 네트워크를 만들면 굉장히 체계적인 대응을 할 수 있을 거고요. 그 다음에 교육도 이 강사관 교육 같은 걸 해야 됩니다. 이 각 지역과 부문에서 너무나 많은 교육들이 있어야 되는데 전문가들이 다 쫓아가지 못합니다. 그럼 결국은 지역과 부문에서 교육용 강사가 될 만한 사람들을 다 모아가지고 강사관 교육을 하면 전달 교육, 그 다음에 교육들이 아주 굉장히 효과적으로 확산되는 그런 경험을 했습니다. それでですね、各分野について調査をして、専門家が調査をして、それをまた集合して、一つのものに作るという、そういう専門家間のネットワークを作ったのも大変効果的でしたし、またそういった専門家がいちいち地域に直接行って、人々に直接知らせるというのはなかなか大変なことなので、地域にこう地域で各地域で講師を養っていく。 そういう活動もしました。講師、講師団を作る教育ですね。で、これが大変な効果を上げました。 그리고 뭐 각 단체나 노동조합이나 또는 생협이나 이런 조직 단위로도 교육을 해야 되지만 특히 소비자들에 대한 이 교육이 굉장히 중요하다고 보는 것은 생협조합 교육이나 토론들이 굉장히 활성화되면 효과적이다 이런 생각이 듭니다. また団塊ですとか、とか、労組などを組織的な教育というのも必要なんですけれども、やはり消費者教育が非常に大事なので、生活協同組合などを通した教育活動というのも大事だと思います。インターネット、カフェを활용하면 굉장히 많이 응용할 수 있을 텐데요。インターネット、カフェ、여성サイト들이、カフェ들이 있어요。예를 들면、화장술 관심 많은 사람들이 모이는 카페, 요리에 관심 많은 사람들, 그 다음에 옷에 관심 많은 사람들, 이런 인터넷 카페들이 있는데, 그 카페에 해당되는 회원들이, 그, 이, 한맵대의 문제점, 뭐, 광우병의 위험, 세국의 문제점들을 적극적으로 그 의견들을 기재하니까, 그 카페를 통해서 굉장히 여론이 확산되는, 굉장한 효과가 있습니다. 아마 이 부분은 일본에서도 벤치마킹해서, 적극적인 아마 체계적인 그런 기획들 진행될 필요가 있지 않을까 생각되고요. 아마 이 힘이 광우병 투쟁할 때 그 유모차 부대, 유모차를 몰고 주부들이 나와가지고 가도 행진을 하고 그래서 대호의 앞장서는 이런 투쟁들이 굉장히 효과적인 투쟁들도 되고 있죠. 그것의 주 원동력이 인터넷 여성 카페들, 각 그 말하자면 그 취미생활하는 여성 카페들이 완전히 여론이 돌았었던 게 굉장히 큰 힘이 됐던 적이 있습니다. 그래서 인터넷의 사이트가 굉장히 힘을 발휘했습니다. 중에서도 특히 여성들의 사이트, 코스메에 관심을 가진 사람들, 아니면 요리, 요구 등에 관심을 가진 사람들이 악세스하는 사이트에 この韓米FTAの問題点について、または BSEについて、人々が積極的に発言をする。これが非常に大きな効果をもたらしました。で、これについては日本でもぜひ、習ってやってみてくださったらいいと思います。で、BSEの危険性のある牛肉の輸入に反対するデモの時には、 ベビーカー 部隊というのが街頭に出てデモの先頭に立ちました。このような力を作った原動力の主なものがインターネットのサイト、女性サイトだったんです。 뭐 역시 그런 교육선전 홍보해야되지만 더 큰 문제는 대중투쟁입니다. そのような教育宣伝活動が大事だということと、もう一つはやはり大衆的な運動です。 뭐 역시 그 한국에서 그렇게 이야기하죠. 사골체가 된다, 대중투쟁 사고치던데 이런 이야기들도 많이 하는데요. 그래서 뭐 사고 치다 보면 감옥도 많이 가죠. 한 서른 명 이상 감옥을 갔었는데요. 예. 그래서 대규모의 대중투쟁을 하면서 아마 여론화가 되고 이 투쟁이 본격적으로 아마 진행되는 거 아니냐 이렇게 생각합니다. 대중운동이 중요한데요. 한국에서는 よく やらかしてしまわないといけない
というような言い方をします。で、まあ大規模な大衆運動をするといろいろな問題もそこでは起きるんですけれども、何しろこう、やらかしてしまって大規模な大衆闘争というのを先導していく必要もあると思います。 그리고 역시 정치적으로 해결해야 되는 뭐 정치가 바뀌어야 된다는 조금 요 앞에 대해서 어떤 분이 말씀하셨는데 그게 핵심이다 생각합니다. そして政治を変えるということやはり革新的な問題だと思います。 한국 경우는 세금을 굉장히 크게 싸웠는데 세금 다 정치적으로 끝을 못 내가지고 결국은 한미테이를 저지를 못했던 그런 경험이 있습니다. 韓国の場合は先ほど言ったように3段階の熾烈な戦いを行ったんですが、3段階にわたって結局政治を変えることができなかったので、結果的に韓米 FTA を阻止することができませんでした。今回も7月に参院選挙があって、自民党内でも6人の条件を取り入れたわけで、굉장히제가 읽어보니까 포괄적으로 좀 두리뭉실하게 이렇게 써놨는데요。이 부분을좀더 구체화시키고 예각화시켜가지고 후보자들에게 정책질의를 하고 그게 응답 안 하고 부정적인 답을 하는 후보자들은 공개하고 또 가서 지역구에 가서 압박하고 이런 적극적인 정치 투쟁을 하는 것이 굉장히 중요하지 않겠다고 생각합니다. 自民党が 6つの条件、安倍首相が6つのこれはやりませんというような条件を出しているようですけれども、非常に包括的に見えて内容があまり具体的じゃないというか、曖昧に見えます。こういうの 6項目をもっと具体化して、参議院選挙の候補者たちに対して、突きつけて、否定的な答えをする人候補に関しては公開をして、各地域できちんと追及をすると、そういうことをやらなきゃいけないと思います。時間的にまあ時間がないので、これで終わります。本当に具体的な提案ありがとうございました。今提案を受けましたけれども、それを受けて天明さん 2分程度で感想を含めてまとめていただけたらと思います。はい、短時間になってしまったんですけども、やっぱり話を聞いてて一番僕が分かりやすいのはゴンさんの話はすごく身近に感じます。なんでやっぱりいろんな人がつながるときに、やっぱり自分が一番共感できる人たちとまずはつながることがすごくいいのかなという気がしました。なんで例えば僕ならば韓国の農民あるいはアメリカの農民と繋がってることによってお互いの暮らしがダメになるようなやっぱそれは良くないねって話が多分世界中で広がっていくような気がします。で、例えば金さんだったら日本の弁護士の人とも話をしていただいて、韓国でこういうことが起きたっていうことがやっぱり日本の弁護士に伝われば、その裁判所ってうまくないだろうって話がやはり広がっていくような気がします。で、その時にもう一つ必要なのが想像力なのかなという気がします。 今ずっと話を聞いてては、それぞれ自分たちがやってることをいかに伝えるかということをやっぱり難しいんだなっていうのは確かに、漫画を使ったりとか、いろんな手段を使っても、やはりなかなか伝わらないからの苦労があったんだろうなという気がします。なんで、なるべく伝えられるように、他の人が想像力を発揮できるような形で、伝えることがすごく大事で、それが一般の繋がっていくし、世界にも繋がっていくことのような気がします。 ここは難しいんだけども突破していかなきゃいけないことなのかなというふうに思いました。以上です。はい、皆様どうもありがとうございました。だから、関連のいろいろな問題点現状を報告したしていただきました。その後どういうふうに進めていったらいいか、具体的な提案があり、よりありがとうございました。皆さんの改めて拍手をお願いします。その前に受付のところで韓米 FTA と TPP という冊子を作りましたので、今販売しておりますので、ぜひ買いの際お購入ください。また韓国の運動を進めていくための韓国を募っておりますので、よろしくお願いいたします。そうしましたら、アピールをさせていただきます。 TPP に反対する人々の運動、 より上垣の新党から披露させていただきます。今日はありがとうございました。TPP に反対する人々の運動の事務局をしております。
今日、盛り込みで入っているアピールを読みたいと思います。あともう一つ、 TPP に反対する人々の会員報酬もありますので、ぜひ皆さん年会費2000円払っていただければありがたいなと思います。ではアピール読み上げたいと思います。今日2013年5月30日、私たちはこの場により会い、反対平洋パートナーシップ協定が人々の日々の営みに 何をもたらすのかをめぐって話し合いました。メキシコ、韓国、ニュージーランドからのゲストに日本の米作り百姓が加わっての話し合いを通して、私たちは TPP の本質を分かち合うことができました。NAFTA、韓米FTA、 TPP と続く新自由主義に基づくグローバリゼーションは、その地に住み働く大多数の人々の生存の条件を破壊し、平和に穏やかに生きる権利を奪います。 そこでの主役は巨大化し、地球規模で動き回る多国籍資本です。日本企業もここではありません。そして日本政府は今その TPP 交渉参加を決定しました。今日の寄り合いで私たちが得ることができた最も大事なことは、生きる権利の破壊は国境を越え圧倒的多数の人々の上に襲いかかることです。そうだとすると TPP に象徴される新自由主義に基づくグローバリゼーションに対抗する運動も地域に根ざし、そして国境を越えてつながる大きな渦を作り出さなければなりません。このことを今日の寄り合いで得た共通の思いとして分かち合いたいと思います。 TPP に対抗し、国家を越え国境をまたぐ人々の運動の大きな渦を作り出すために動き出しましょう。 2013年5月30日、 TPP を止める 5.30 国際シンポジウム参加者一同。 次に最後になりましたけれども、閉会の挨拶、主催者代表して TPP を考える国民会議の山田雅彦さんにお願いします。今日はありがとうございます。 こんばんは。こんばんは。遅くなりました。で、皆様方に、ケルシーさんのお話を先に聞いていただいたんじゃないかと思います。で、ケルシーさんを2年半前、3年ぐらい前でしたので、私がニュージーランドの話を聞きたいから、当時与党になって、まだ、ですけど、ケルシー教授を読みたいって。 あの人はニュージーランドで、大変変わった人だ。で、一人だけあんな主張してるんで、それは山田さんよりふさわしくないですって、逆に言ったら、そう言われました。で、それでも私、青木さんは、で、ところがですね、自由、 新自由主義に最も賛成するであろう、推進するであろうニュージーランドでケルシーさんがまさにこの TPP の真実を訴えて回ったわけですね。最初たった一人だったんです。そしていつの間にかニュージーランドの世論が 65% が TPP に反対、そして 15% が賛成 というふうに変わってしまった。では、それはね、大変な力だと思います。どうも、私も今回、アメリカに行って、カトラーさんと代表とさせて話してまいりましたが、日本のいわゆる6項目と重要産物、農産物における5品目、これについては、 例外がないということをはっきりと言われました。これ私は昨年、カトラーさんは米においては、いわゆる政府側と、もしくは7年間の、いわゆる関税でいっぱいという話だったから、オバマ
安倍会談の後、変わったのかと、そうお聞きしたんです。ただ、山田さん、そうでもないと。米においてすら、いわゆる関税は長期ステージでゼロにするし、政府側はあるから守れるんじゃないかという趣旨の説明をいたしました。ましてや牛肉や豚肉や乳製品、そういったものによっていわゆる例外とか、あるいは医薬品制度とか漁業補助金禁止とか、そういった六項目についての例外というのは絶対ありえないと思います。しかし一方ですね、実際にアメリカの国内においても 78% の人はこれ TPP じゃないんですけど自由貿易 FTA で TPP 考えてみれば TPP もアメリカにとって同じことなんですが、 78% のアメリカ国民が反対しています。そうであれば今日は韓国から皆さん方に来ていただいて、メシコからも来ていただいて、大変有益な話し合いが見せられると思いますが、私は TPP 阻止はほとんどの地方を回ってますと、例外が取れたんだろうと、もうこれでいいやと、そういう声が大多数です。で、しかし、私はね、決して戦いはこれからだと思っています。で、ケルシーさんのお話聞いたって分かる通り、まだ4つの項目、5つの項目、バラクさんは5つの項目を具体的に話してみましたが、交渉の中においてまだその進んでおりません。この半年で、これが本当に10月にまとまるか、この6月にほぼ合意できるかどうか、私は疑問だなと思っています。で、やっぱりここは戦うだけ戦って、国が壊れるよ、島がなくなってしまうよ、私が求めてこの趣旨です。そうしよう、テレビは断固皆で力を合わせて、韓国の人もメキシコの人もそれこそ国際的に連帯しながら、これから戦いましょう。どうぞ。進めていきたいと思います。皆様よろしくお願いいたします。今日はどうもありがとうございました。